これ一粒で本当に 4,50 万しちゃうっていう、もう300万とか400万で売ってくれないかっていう話もあるので、僕は絶対手放さない、一生これはもう僕が身につける。インディアンジュエリーってやっぱりこの10年20年でもう全く市場が変わっていると、はい、まずそのターコイズ今どうなってんのかと、はい、どういうものがどういう価値になっているのか、ここからちょっとご説明をいただきたいなと。わかりました。ターコイズ、まずもう前提としてはナチュラルなもの、天然なもので、無加工無処理のものというのがやはり価値があると言われています。通常の奇跡ではなくて半奇跡なので、そのままだと結構ジュエリーとして成り立たないような石も多いんですね。そういったものっていうのはやっぱりこうプラスチックを埋めたりですとか、色を染めたりとか、電気処理をしたりとか、いろんな処理をして高度を上げてジュエリーとして成り立たせてるんですけど、そういったものっていうのはやっぱり価値がない。だから加工されてないものっていうのは数パーセントって言われてるんですけれども、まあ 2,3 割加工されてないものの中でちゃんとターコイズのジュエリーとして成り立つものとかってやっていくと、本当にものすごい数の中のほんの一粒二粒っていう。これをじゃあ世界中のコレクターがそれを狙ってる、はい、そうですね。今実はそのターコイズで価値があるとされているものはローンマウンテンという石、ネバダの石なんですけれども、主に例えばまあ69年から71年の3年間に採れた石っていうのがまあ一番良かったとされるんですね。当然もう掘り尽くされたものがあるところの、その例えばオーナー一家、当時のオーナーの金庫の奥に入ってるとか、一般になかなか流通しないところをこうこじ開けて世に出してるっていうお店が何店かあるので、もうそういうところでしかやっぱなかなか僕らもどんどん見ていくうちに、ローンマウンテンで買うならこことかっていうふうになってきますね、はい。まあ、最初にこれ見しちゃっていいのかっていう気もするんですけど、もうインディアンジュエリーが好きな方たちとかターコイズ好きな方たちが今多分一番欲しいと言われているのがこのナゲットっていう、通常ターコイズっていうのは山のところにこう脈状ちょっと薄くこう青が見えてそこから掘ってって取れたりとかするんですけど、このターコイズに関しては塊状、地中もギューッと圧縮されて結晶がその塊となって取れるんですね。なので密度が濃くて硬いんですよ。これは結構有名なリングになってしまって、僕のこうなんでしょう、名刺代わりみたいなものなので、すごいコレクターから売ってくれといくらでもいいっていう声もいただくんですけど、僕は絶対手放さない、一生これはもう僕が身につけるっていうふうに決めてます。もう300万とか400万で売ってくれないかっていう話もあるので、そうなるとまあそういう価値になっちゃいますよね。僕はすいません手放さないんですけど、はい。ただ今通常のナゲットだともうちょっとちっちゃいものとかだいたいゴールドになっていて、それだったらだいたい250万から300万台ぐらいでだいたい販売されてます。ちっちゃなものだと本当に5、60万ぐらいからあるんですけど、石の小ぶりなもの、結構これがそのナゲットのローンマウンテンの割と有名な一粒なので、で結構雑誌だったりいろんなのにも取り上げていただいていて、やっぱりそのブックピースとか何かで紹介ってなってくると、そのジュエリー自体の価値がやっぱり上がってくるので、そういったものはやっぱり高いですね。要は70年代に豊富にある程度取れた石なので、いろんな作家が自分のマスターピースを作るときに使ってた石っていうのが実はローンマウンテンが多いんですね。なのでいい作家のいい作品についてる石っていうことで、まあ、いろんな相乗効果でこのネバダの石っていうのはすごく有名なんですよね。やっぱりそのローンマウンテン自体が硬いし硬度もあって輝きもあるので、僕が何が一番好きなターコイズかって言われたらローンマウンテンなんですよね。もともとはビズビーっていう石が大好き、今ももちろん好きなんですけど、このアリゾナで採れた荒々しいと言いますか、この不純物が結構男らしくブワッとこう出てるんですね。この石にすごく惹かれて、最初はやっぱりビズビーが好きだって言ってこう集めてたんですけれども、いろいろとインディアンジュエリーを学ぶ中でビズビーも大好きだけど、まあ、次今僕が恋焦がれてるのはローンマウンテンですね。石はとりあえずその今一つキーワードが出ましたけど、ローンマウンテン。他にもいろいろお伝えすると、アメリカのターコイズって、ネバダとアリゾナと、コロラドとニューメキシコの4州でしか取れないんですね。で砂漠地帯で雨があまり降らずに、まあ、そういった結晶化しやすいような土壌のところ、
でその中でやっぱりネバダが一番ターコイズのいろんないいターコイズが取れてるあの州なんですけど、そこの三大ターコイズっていうのがランダーブルーとロンマウンテンとあとナンバーエイトっていう石ですね。ナンバーエイトもやっぱり今すごく高くなってて、これ一粒で本当に 4,50 万しちゃうっていう。ただあのナンバーエイトが高いんじゃなくて、ナンバーエイトのいいナンバーエイトが高いっていうのがその味噌で、同じナンバーエイトでも、まあ、こういうのだと本当1キャラットまだ数千円で買えちゃう、なので非常に買いやすい。ランダーブルーは1973年に発見されて、74年から6年の、まあ、3年間だけ採掘された石で、こういう黒くて均一なウェブを出すんですが、あのハットマインと呼ばれてて、こう帽子で覆い隠せるぐらいの量しか取れなかったって言われてるんですね。40キロぐらいなんでもうたかが知れてるんですけど、これはもうずっと昔から僕が好きになった26年前からずっと価値のあるターコイズで、やっぱりあの1キャラット10万円以上、今だとちょっといいものだと15万円以上とか、それこそもう個体差でもいいねになってしまう。でそれに加えて、まあ、最近だとアパッチブルーっていう石があの出てきてすごく綺麗でしたり、もうあの一瞬出てなくなっちゃったストーミーマウンテンという石だったり、あとはインディアンマウンテンだったり、いろんな名前で呼ばれてたあのネバダブルーっていう石があるんですけど、そのネバダブルーも非常に綺麗なものが多いですね。なんで名前で語れて、そのターコイズの、 あの鉱脈のその特徴を捉えている色味の出しているターコイズっていうのはすごくあの価値がありますね。こうのしかも不純物の少ないっていうのを皆さんで、はい、取り合ってるというか探し、そうですね、あの加工処理がされてないもの、はい、で硬さがあるので、まあ、確かに不純物がない、こう本当に硬度のあるものなんですけど、それって今あの実は中国でもあのブランドというか、まあ、山の名前でいうようなクラウドマウンテンだったりとか、フーベイ州にあるあのフーベイっていうところにあるその山の名前であのブランド化したりとかいろいろやってるんですけど、中国のいいターコイズってすごくこういったあのネバダで取れる石のいいものに見方によってはすごい似てるのがあるんですね。で某僕がびっくりしたのが、まあ、都内のあるお店のインスタでこう出てきて、ランダーブルーじゃ絶対ないんですよ、一目で見た限りも中国の石だって分かるんですけど、ランダーブルー入荷しましたって言って好評で売れましたみたいなのを出してるサイトがあって、まあ、だからあのその業者の方も知らずに中国産のものを誤ってランダーブルーとして高く買ってる場合もあるし、知ってて売ってる場合もあるので、やっぱり信頼できるところ、あの NFT アートじゃないですけど、要はどこから誰の手に渡ってどうなったかって追えない石っていうのはすごく危険なんですよ。あのちゃんと信頼できるところで、こういう形でこのオーナーから買ったとか、要はワンオーナーでも直接そこで掘ってた人だから間違いないじゃないですか。そういうところからちゃんと仕入れてルートで買ったっていうようなところと、にちゃんと高いお金を出した方がいいと思います。ターコイズのちゃんとこうどういうところで買って、これは何で手に入れたんだよとか、その石に対してのストーリー、これはこういうところから買ってとか、このコレクターがちょっとあの息子の代になったから今手放してそれの何粒か手に入れたとか、ちゃんと語れるところはいいです。ただ名前だけこう書いてあって、これはローンマウンテンだから高くていいものですっていう売り方をするお店はちょっと疑ってかかっていいと思います。安く見積もっても100万後半とか、150万とか160万ぐらいとか、サイン入りだとそれが50万100万って上がっちゃったり、僕の座右の銘が、まあ、インディアンジュエリーを出会った時が最安値、ね。